本日はあのジョー・バイデンという人が中国に対して擁護するような発言をしたと思えば、あるいは突然厳しいことを言ったり、その辺の態度がコロコロ変わるのはよくわからない、それはどうなんだというお話をしたいと思います。また最近イギリスのメディアなどでね、ハンター・バイデンとの関係が取り沙汰されているボー・ジャーチーという女、ポー・ジャーチーという読み方もあるそうですが、このボー・ジャーチーとは何者なのかということなどをお話ししたいと思います。この人脈図なんですけれども、上の方に書いてあります。これが中国のビッグネームですね。江沢民、江沢民っていうのは習近平さんのライバルだった人ですね。で一番右に習近平で、真ん中に白起来という人がいます。白起来という人はうまくいけば今習近平さんと同じぐらいのところにいたかもしれないっていう人なんですけど、うまくいかないでですね、2011年ぐらいに失脚しちゃって、今は牢屋の中にいるという、あの国の有力者というのはね、失脚した途端にも刑務所にぶち込まれるという、そういう伝統ですから、もう各キライさんは今そういう状況になっています。この人脈図は習近平さんとは一切関係のない人ばかりが出てきます。まず今デイリーメールで騒がれているハンター・バイデンに近づいた女スパイというのがこのボー・ジアキさんです。ボー・ジアキ、ボーっていう字はね、漢字で書くとこうこれなんですよね。ボー・ティエンティエンというのが本名らしいんです。ボー・ジアキはペンネームらしいんですけど、まあ仕事でビジネスネームとしてボー・ジアキを名乗ってるみたいですね。でこの字で、お分かりの通り、実はこのハク・キライさんの娘なんですよ。正式な娘ではなくて、まあ、非公式な娘ということですね。でこの人がですね、江沢民派なんですよ。というのはこの江沢民のお孫さんの江志成という人と彼女が付き合っていて、結婚を考えていたというような仲らしいんですよね。またこのボー・ジアキっていう人はこの中国華新農研、今回のお金の流れの中心にある会社なんですけれども、この中国華新農研というところの実は海外担当マネージャーなんです、このボー・ジアキっていう人はね。でそのことを知ってか知らずか、ハンター・バイデンはこのボー・ジアキっていう人を自分の秘書として雇うんです。この人の秘書になるわけです。でも秘書といってももともと華新農研の社員だった人です。この華新農研というのは江沢民一派の人が作った会社なんで、ここが儲ければ儲けるほど江沢民さんが力をつけると、そういうような政治的な意味合いがあるんですね。この赤い線で書いているところは全部江沢民さん人脈ということです。そしてですね、この江沢民という人は習近平という人とライバル関係なんで、どっちが将来の中国のトップに立つんだという、そういうような立場だった人ですけれども、この図は2017年の図だと思ってください。2017年にはまだ、まあ、習近平さん強いかなみたいな状態だったんですけど、江沢民さんは自分が政権を取った時に、当時ね、2017年というのはトランプさんが大統領でしたけど、トランプさんは中国共産党とは戦うんだと言ってました。トランプさんは中国人じゃなくて中国共産党がダメなんだって、まあ、ここ大事なところですね。ポンペオさんもそう言ってます。中国共産党がダメなんだ、中国人民と喧嘩してるわけじゃないんだよとトランプさんは言ってました。江沢民さんは中国共産党の人ですから、それは都合が悪いわけですよ。だからトランプじゃダメだ、トランプじゃなくてジョー・バイデンの方がいいなということで、江沢民一派はジョー・バイデン一派に近づくわけです。ジョー・バイデンは金と女に弱いらしいぞと言ったのかどうか分かんないけど、まあその狙いは多分正しいでしょう。お金つかませればこっちの味方になるぞということで、江沢民一派がジョー・バイデン一派に近づいたというのがこの話のスタートラインですよね。
それでこの中国華新農園という大きな会社、これはね中国の民間でナンバーワンのエネルギー関係の会社ということです。この大きな会社と取引をしてお金儲けしませんかハンターさんっていうね話を持ちかけたということです。でその時にこの中国華新農園の代表としてパトリック・ホーというね、この人がハンター・バイデンに近づいたわけです。でこの先ほど紹介したボー・ジアキさんはハンター・バイデンの秘書です。もともとこの華新農園の人であるんだけど、それを知ってか知らずか秘書にしたのがハンター・バイデンですね。このハンター・バイデンは個人としてではなく、ハドソン・ウェスト・サードっていうのかな、こういうハドソン・ウェストという会社を作りまして、ここと華新農園のビジネスという形にして、ここの華新農園からお金をたくさん引き出すということに成功したわけです。でこの時ハドソン・ウェストという会社がパトリック・ホーを通して中国華新農園の名前を使って、中国だけじゃなくて中東とかヨーロッパでも仕事をしようじゃないかと、もうワールドワイドにお金稼ごうじゃないかというプランがあったようです。なので相当儲かると踏んでたわけですね、このバイデンファミリーは。確かにかなりの金額が、このジム・バイデン、これはジョー・バイデンの弟ですね、この人とかハンター・バイデン、ジョー・バイデンの息子ですね、この人たちにお金が流れてたと。でさらにここのところにね、ジョー・バイデンもいたんじゃないかと、いたという証言もありますね。あのボブリンスキーさんなんかがそういうふうに言ってますね。またその直接給与とか報酬という形以外にも、ハドソン・ウェストという会社のクレジットカードを持って、でそのクレジットカードで、この、サラっていうのはジム・バイデンの女房ですね、この人とかこの人とかこの人は会社のクレジットカードでガンガン豪遊してたという記録が残ってるそうです。それでうまくね儲けていこうとしていたんですけれども、このパトリック・ホーという人がアメリカで捕まっちゃいます。ニューヨークで海外腐敗取引容疑みたいなのでね、アフリカかどっかの偉い人とかに賄賂を送ったりとかそういうことをしてるっていうので捕まっちゃいまして、大儲けしようよと言ってた話がそこでポシャっちゃったわけです。それが2017年の後半の話ですね。どうしよう、このプロジェクト中心のパトリック・ホーがいなくなっちゃったっていう状態になってしまったんですが、このボー・ジアキ女スパイの方ではまだハンター・バイデンはなんか使えるということで、結構ね親密な中であったみたいですね。で2018年の1月2月とかのメールがハンター・バイデンのラップトップにたくさん残ってるそうですけれども、ビジネス上の付き合いとは思えないようななんか個人的なメールがたくさんあったらしいです。ハンター・バイデンがね首からアメリカ軍の認識票を下げてる写真っていうのがラップトップの中にはあったわけですね。であの認識票をなぜかこのボー・ジアキが持ってると、2018年1月2月の時点でね。でこの認識票を返したいから会いに来てくださいみたいなメールをね流してるわけです。なんで肌身離さず身につけてるはずの認識票をボー・ジアキが持ってんのかとね、そういうような謎もがあるわけなんですけど、まだこの時はハンター・バイデンをつなぎ止めておこうとしてたみたいですね。ところがですね、習近平という人が2018年にもう完全に中国の権力を握っちゃったわけですよ。習近平が生きてる限り国家主席は習近平だということに2018年になってしまったんですね。もうそれからもう習近平の思う通りの世界になっちゃったんで、この江沢民という人の人脈を潰しにかかったわけです。この中国華新農園の会長を逮捕しまして、でその会長さん破産しちゃったわけですね。で会長が破産しちゃったわけだから、この中国華新農園もどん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 力を失って、ついには2019年の暮れぐらいにこの会社亡くなりました。このハドソン・ウェストもね亡くなりました。その辺のところを年表みたいにするとこうですね、まず最初この白吉来さんの失脚っていうのはもうすごい昔で直接は関係ないんですけども、さっきの人脈図にあったのはこの2017年からですね。で2017年にお金がどんどん中国からバイデンファミリーの方に流れていたんですけれども、17年の
11月ぐらいにパトリック・ホーが逮捕されちゃったんで、大きく儲ける話が挫折します。そして2月にはまだね、あの某ジアキがエロチックなメールを送って、こうつなぎ止めようとしていたわけです。まだ利用価値あるのかなみたいな。ところが3月に習近平さんが国家主席になっちゃって、江沢民派の敗北が決定してしまったんでね、もうそこから先は多分ボゴチュアキは何の活動もしてないんじゃないかなと思いますね、ハンターに対しての活動はね。で4月中国華新農研の会長が破産宣告を受けます。18年の11月ハドソンウェスト社解散です。でもこの解散の直前までバイデンファミリーにはこの会社からお金が流れてたということですね。そして2019年11月完全に中国華新農研は破産清算ということで、跡形もなく消えてしまいました。民間最大の企業と言われてたのが消えてしまいました。というわけで、この2017年頃にバイデンファミリーが築いた中国の利権というのが全くなくなっちゃったわけですね。だからなのか何なのか、バイデンさんは今中国に強硬なことを言えるというわけですね。しかし中国のことですから、またね、別のスパイを使って、また別の会社を使って、また別の女の人を使ってバイデンファミリーに近づいて利権を獲得するのかもしれませんね。そうなった時にまたバイデンファミリーが、中国ってね、いい人たちなんだよって言い出すかもしれません。というわけで、その辺のところを私たちもしっかりと見ていきたいと思います。黒森美奈代でした。チャンネル登録、いいねボタンをよろしくお願いします。